いざという時に命を救ってくれる13のサバイバルスキル。認めましょう。私たちは道具なしでは途方に暮れてしまいます。携帯の充電が少なくなったり、Wi-Fi が見つからないとパニックになってしまいませんか？では本当に危険な状況に陥った時、もし道具が手元になかったとしたら、どうすればよいのでしょうか？例えば、大自然の中にたった一人で取り残されたら、間違いなく様々なサバイバルスキルを覚えておきたいですよね。生死をかけた状況が現実となった時、あなたの生き残りを意味するんですから。ちなみにブライトサイドではこのようなお役立ち情報がたくさんあります。このビデオを見る前にチャンネル登録と通知をオンにしてくださいね。1. 焚き火の起こし方。自然の中で生き残るためにまず必要なのが火。残念ながら正しい火の作り方を知らない人も多く、結局時間やエネルギーを無駄にしてしまいます。でもサバイバル環境に置かれたり自然の中で生活するためにはやはり火が大切なんです。まず火は次の3つで構成されているということを覚えましょう。北地、焚き付け、そして薪。北地は乾燥した細い小枝を意味します。鉛筆より細く手のひらの長さがちょうどいいです。両手いっぱいになるくらいの小枝を準備しましょう。焚き付けは親指くらい太く、肘から手首までほどの長さになります。これも両手いっぱいになるくらいの量が必要です。薪は長時間燃え続ける木です。手首くらい太いものを3つ用意して、腕と同じくらいの長さに切りましょう。はじめに北地をピラミッドのように重ねて燃やします。続いて焚き付けも同じように重ね、最後に薪も少しずつ足していきます。こうやって作られた焚き火は長時間燃えるので、調理に使う炭もたっぷりできますよ。2. 最適な焚き火のタイプを選択する。薪をしっかりと置かないと焚き火は長時間燃えなくなってしまうんです。薪の重ね方にもいろいろあるんですよ。状況や目的に合わせて最適な重ね方を選びましょう。スウェーデンファイヤーログは長くて5時間も燃え続けるので調理には最適。ただ周りを明るく照らしてはくれません。ティピーファイヤーはすぐに準備できて暖かく明かりにもなります。風が吹いている時にはあまり良くないかも。スターファイヤーは調理をするのに適していて炎が長持ちします。でもこのタイプは組み立て方を間違えると火がなかなかつきにくいかも。リーンツーファイヤー、一つの太い薪が他の薪をサポートするタイプの焚き火です。このタイプは悪天候の中でもよく燃え、簡単には崩れません。ただし燃え方は弱いです。プラットフォームファイヤーは薪を格子状に積み重ねます。調理に向いていますが、よく乾いた太い枝が必要です。ログキャビンファイヤーは安定して燃えるので特に注意することはありません。とはいえ、そもそも燃えるように作るためには相当なスキルが必要。3. ダコタファイヤーホールを作る。ダコタファイヤーホールは数世紀にわたって人々の命を救ってきた地下に隠れたかまど。薪をあまり必要としないのに火力は強く、どんな天候からも守られています。30センチほどの深さの穴を掘り薪を入れましょう。隣にもう一つ同じような穴を掘って、最初に掘った穴と地下でつなぎます。2番目の穴は火に酸素を与えるためなんですよ。煙を拡散するために木の近くに穴を掘りましょう。最後は残り火を覆うだけで火を消すことができます。4. 自分で道具を作る方法。道具を持っていない場合は、思いがけず自然の中に取り残されたら持っていないですよね。自分で作ることもできます。ハンマーを作るためには大きすぎず小さすぎない枝を木から取って持ち手として使います。枝の上部を半分に割ったら、その間に平らで頑丈な石を置いてください。最後にロープなどで石の上側と下側を巻いて木に石を固定します。石の片方は平らにしてテントなどを設置する時のハンマーとして使い、もう片方は鋭く削って枝を切ったり防御のために使うといいですよ。5. 自動釣り竿の設置方法。
このような状況では魚は最もお手頃な食べ物ですが、まずは魚を捕まえなくてはなりません。そんな時、自動釣り竿を使うとものすごく便利。まずは湖や川の近くに行って小さなワカギを見つけましょう。それから2つの鎖型の木片を使って仕掛けを作ります。2つの木片が噛み合うようにそれぞれの木片の先端を掘ったら、そのうち1つをワカギのそばに埋め込みます。次にワカギを倒して上側の木片にくくります。同じく上側の木片にロープで釣り針と餌をくっつけてください。魚が餌に噛みついたら木片同士が離れ、木が魚を引っ掛けて水の中から引っ張り上げてくれます。夕食はこれで完璧。6. ミミズを捕まえる方法。魚を捕まえる前にまずは餌が必要ですよね。漁師が長年使っている技がありますよ。まずは湿った土を見つけてください。それから2つの枝を探し、1つは土に埋めます。次にもう1つの枝を持ってノコギリで切るように埋めた方の枝にこすりつけます。 2,3 分経つとミミズが地面から出てくるので餌の確保完了。ミミズはこの振動をモグラだと勘違いして土から出てくるんです。ちなみに雨が降った時も同じような振動がするので土から出てくるんですよ。知っておいて損はないですね。7. 槍を作る方法。自動釣り竿が上手に作れなかった場合、昔ながらの槍を作ってみましょう。少し湿った長くてしっかりとした枝を見つけてください。まず先端を4分割し、ナイフか岩で鋭く削ります。ロープなどを使って固定したら完成です。これで浅い川で魚が取れますよ。まあそううまくはいかないかもしれないけど。8. 魚の内臓をきれいに取る方法。ついに魚が釣れました。次はどうすればいいの？それは内臓を取ることです。数回のナイフさばきで簡単かつきれいに内臓を取ることができます。まずは魚を洗って鱗を取り除きましょう。その後肛門にナイフの先端を入れ、下顎まで切れ目を入れていきます。あまり深くナイフを入れすぎると内臓を傷つけてしまうので気をつけて。エラと頭をくっつけている顎の下の骨っぽい部分に切れ目を入れます。最後に魚の顎を押さえながらエラを掴んで後ろに引っ張ってみてください。内臓がすべて取り出せるはずです。魚の内臓を取り除いたら火の上に置いて完成。9. 動物の足跡を特定する方法。動物の足跡が特定できると狩りだけではなく自分の身を守るためにも役に立ちます。自然の中で見つけるかもしれない足跡について見ていきましょう。ウサギは前足と後ろ足の両方の足に4本の指があります。後ろ足の足跡は前足の足跡の2倍近くの大きさです。リスやシマリスのような齧歯類は前足に4本、後ろ足に5本の指があります。アライグマ、クマ、ポッサム、ビーバーなどは前足と後ろ足の両方に5本の指があって、人間のような平らな形の足跡です。スカンク、ミンク、そしてカワウソは全ての足に5本の指がついていますが、全ての足が足跡に現れるとは限りません。鹿のような有蹄動物は分かりやすい足跡をしています。ひづめは通常2つの部分でなっており、メスの鹿のひづめはオスの鹿のひづめよりも鋭いんです。クーガーやボブキャットなどの野生の猫の足跡は4つの広がった指と丸い形の足が特徴です。猫は常にカギ爪を引っ込めて歩いているのでカギ爪の跡はありません。犬、コヨーテ、キツネ、オオカミなどの犬科の動物は猫と同様に4本の指を持っています。でもこれらの動物はカギ爪を引っ込めないのでカギ爪の跡があります。10. 重要なシグナルを覚えておく。ワイルドな自然の中では簡単に迷子になってしまいます。だからこそ一般的なシグナルを覚えておくと便利なんです。シグナルは道を見つける手助けとなったり、迫り来る危険を警告してくれます。岩のシグナルは石が多い場所によく使われています。岩は道を見つける手がかりとなったり、何かしらのリスクがあることを示していますよ。折られた、
もしくは特定の置かれ方をした木の枝や小枝は道を見つける手がかりとなったり、危険がある方向を教えているのかもしれません。草や雑草で作られた房の上側を見れば、進めば良い方向がわかります。ちなみに3つの房が結びついているのは、近くに脅威があるかもしれないということです。煙のシグナルは必ず覚えておきましょう。煙が1つ上がっている場合は、近くにキャンプがあることを示しています。2つの煙がある場合は、誰かが迷子になっていて助けが必要だということです。3つの煙がある場合は良いサインですよ。そして最後に、4つの煙は誰かが集まっていることを示します。11、シェルターの作り方。どうしても一晩森の中で寝泊まりすることになってしまい、テントを持っていない場合は自分でシェルターを作らなきゃいけません。まずは大きな枝と2つの Y の形をした小さな枝を使って骨組みを作ります。体がちゃんと中に入る大きさかどうかを確かめましょう。それから土の上に乾いた葉っぱ、枝、草などを15センチから25センチほど重ねます。こうすれば暖かいですよ。次は側面に細い枝を何本か立てかけて骨組みを作ります。最後に葉っぱで覆い、その上からさらに小さな枝を重ねましょう。中に入ったら入り口を閉めると、少しは安心して凍えたり濡れたりせずに眠れます。12、傷口の正しい縫い方。深い傷ができてしまった場合、救急箱に入っているような特殊な糸と曲がった針が必要になります。もちろん私たちはお医者さんではないので、ほとんどの人が正しく傷口を縫えません。傷口によっていろいろな縫い方がありますが、一つでも知っていると怪我した人を助けられますよ。傷口を縫う最も簡単な方法が単純連続縫合です。まずはじめに糸の端を結んで傷口の縫い始めに固定します。糸が長すぎてもまだ切らないでください。傷口の左右を交互に縫って、傷口を少しずつ閉じていきましょう。体から離していくように縫っていきましょう。最後の輪は結び目として使います。13、脱臼した肩を治す方法。脱臼はよくあることです。腕をすぐに正しく戻さないと筋肉の痙攣を引き起こすリスクがあります。他の人を助ける場合、その人を仰向けに寝かせて靴を脱いで自分の足を脇の下に当てます。手首を掴んだら音がするまで体に沿って引っ張りましょう。映画で見るように激しくはしないでくださいね。じゃないと神経、筋肉、腱にダメージを与えてしまいますよ。あなた自身が脱臼してしまい一人きりだったら、地面から高いところにある場所、例えば木の上にうつ伏せになり、 4.5 キロから9キロの重りを手に巻いて腕をぶら下げます。この姿勢で15分から20分ほど待てば、外れた肩も治っているはず。ただし肩は治っても5時間は固定しておきましょう。もし自然の中でこのような経験をしたことがあったら教えてください。野生の動物を見たことはありますか？もしまだ経験したことがないという人は高評価を押してくださいね。このような情報は非常事態ではとても役立つので、周りの人にもシェアしてくださいね。